割と弾きやすいでしょ、小ぶりでね。初めて弾くギターですけど、いつも弾いてるのはあれが、あの花水木のジャズっぽいやつとか。あれ覚えてるな。普段使ってるのがスタートなんで、ここにハマる感じなんですけど、どうやって弾けばいいのかな。少し立てる、あの立てちゃう。若干立てた方が弾きやすいですかね。何が弾けるんだろう。すごいな。青春ですね。ここのアルペジオの映りがきついですね。ここに乗っけてこういうふうに立てちゃうと割と弾きやすいですけど、ね、立てた方が弾きやすいですかね、普段エレキ使ってるんで。あれかね、こういう普通の今のがコード弾きだったり、はい、ジャズとかだとこういうセブンス系のコードの あれなんかモサノバとか、怒っちゃう。結構怒っちゃう、弾いてると。あれがないかな。ずれる。学生時代はこういう系のジャズっぽい。うまい。いいよ。覚えてないな。メロディーがちょっと入ったのは何ですか。メロディーが入ってる系、うまいよ。最近練習してる。ちょっと難しすぎるんですけど、あの弾けるかな。フィンガーを全然使わないんで、こっちの、立てないときついかな。うん、こういう、むずいな。ただで普通のエレキでさえ弾けない曲だから、メロディーが入ってるの。ああ、きつそうですね、ちょっと。わかりました。メロディーですよ。ねえ、でもさっきのでもうまいですよね。よかったですよね、なかなか。元気だよね。普段がここにこう、ハマってる感じなんで。ごめんなさい。いえいえ、すいません。アコギとかもあるんですか。アコギもありますよ。アコギは一回も弾いたことないんですけど。コードワークしかできないな。相当チューニングが甘いですけど、ここが滑るか滑らないか。相当チューニング、これの方が若干もしかしたら滑らないか。チューニングが甘いです。